7番さん転校お願いできますか。はい、7番です。よろしくお願いします。雑談チャットありだったら僕は抜けさせていただきたいんで、そこだけ説明いただけたらと思います。7番さんガチ勢。はい、命かけてます。人狼に OKOK 俺と一緒だ。すいません、もう一回7番さん言ってもらってもいいですか。はい、7番です。何を言ってほしい？いい、7番じゃあ雑談なしでいきましょうか。いいですか？わかりました。じゃあ簡単にルール説明します。人狼と狩人は初日行動なしで、占い師は初日から行動してください。で、占い師の結果は口頭でお願いします。以上です。らしいよ。夏休みだね。楽しい。今日から夏休みだから。まもなく黒出せよ。身分を確認。俺によ。ひげが長いおじさんに黒出せよ。黒が来ました。目を閉じてください。マジでひげ剃らなきゃ。こんなんじゃラブプラス買いに行けねえって思ってる今。チャット一切なしって言った？もうチャットで白目取りに行こう。7番占いました。白です。もう占い一個無駄やねえかよ。どうなることやら。プラート？チャットなしって言ってたよね。朝が来ました。昨夜は誰も知りませんでした。9番いないんですけど。ねえ。あれ？俺の勘違いじゃないよね。6番のプレイヤーは発言してください。おはよう。僕はね、村川陣営なんですけども、お隣の7番さんが命かけてるって言ってたので、うん、僕も命かけたいかなって思ってます。なんでみんなも命かけてもらえたら嬉しいです。これでもって一番目なんで雑殴りしなきゃいけないんですけど、7番が黒で、3番が白で、1番が黄色で、9番が紫色です。命かけていきましょう。7番のプレイヤーは、まず6番心臓ありがとうな。で、まあそうですね、私、まあ今6番が雑殴りしたの、別にあの、なんか紫とか言ってたからあんまり聞いてないんだけど、とりあえずまあ進行論として、占い師がね、多分ね、1人出たら、その占い師を新進行、2人出た場合は、まあ結果によるけど、大体グレーズリ、3人出た場合は占いロラをするという流れになります。まあそれだけね、皆さん覚えていただきたい。で、まあ命かけてないやつから今日は釣っていこうと思いますので、よろしくお願いします。2週目はね、しっかり皆さんの発言を聞いて考察伸ばしたいと思います。あとチャットなしにしてくれてありがとうね。8番のプレイヤーは発言してください。発言してください。はい、おはようございます。8番のパリスです。特に仕様はなくて村人陣営です。で、まあここ6番7番さんと続いてきて、まあ、6番さんが、まあ、まず1人目だったので、まあ、話すことを特になくて、まあ、適当になんか紫だったりかえって言ってて、まあ、そこまで気にしなかったですね。で、7番さんが命かけないやつ釣っていきますみたいな言ってたんですけど、僕は別に命かけることもないんで、別に釣る、それで釣るなら釣っていただいても構わないんですが、市民なら命を捧げる。黒目で見ます。で、まあ、この後占い師とか、まあ、他の人の考察聞いて、まあ、2週目考察していきたいかなと思います。以上です。9番のプレイヤーは誰か歌ってたよな。発言してください。占い師もまだ出てないんで、まあ、特に話すことないんですけど、まあ、6番さんが僕に紫出しということで、まあ、ありがとうございます、うん、ありがとうございます。はい、
で、誰がおんねん、お前のとこに。もう誰がグレーとかあんまないんで、まあ2周目、占い師出てから考察伸ばしたりしていければなと思います。いなかったで。1番のプレイヤーは発言してください。僕は村川陣営です。そうですね、僕もちょっと心臓を捧げたいと思います。個人のゲームに。はい、いいね。2番グレー考察一切ね、発言してください。まず自分の色はレインボーなんですけど、占い師使用します。7番さん占って村人陣営白が出ました。3番さん左隣を占うことがセオリーセオリー結構言われてることもあるんですけど、自分のセオリーからすれば成績が高くて実力が高い方、この方をもうええわ、黒側に入れたら、もうこのパターン敵にしたらすごい怖くないですか。なので自分の占い師が出た時のセオリーとしては強い方をまず占います。そして7番さんが白と出ました。太鼓出てくるのか分かりませんが、出てこなかったら7番さん以外を切ってってください。2周目も少し深く考察していきます。以上です。3番のプレイヤーは発言してください。おはようございます。まあとりあえず、まあ6番の色はよくわからなかったですけど、まあとりあえずまあ他に占い師の対抗が出るかを聞いてから考察を伸ばしていきたいかなと思っています。グレー考察マジでゼロやん。のプレイヤーは発言してください。なんか2番さんが7番さん占って白選んで、まあ7番さんと2番さんは僕は白取りました。で、僕は結構頭悪いんで、そんな回らないんですけど、僕は村人陣営です。なんか本当につまらんて、人狼になりたいなと思ったんですけど、村人になっちゃいました。まあ村人になったからには全力でやるんで、2回目の考察聞いてから考えたいと思います。よろしくお願いします。もうお前最後のポジションやで。のプレイヤーは発言してください。はい、おはようございます。占い師をします。まあ、セオリー通り6番さん、占って、白でした。まあ、7番さんが、まあ、命かけなかったら連れてってたんですが、まあ、自分も命かけるつもりないんで、まあ、それで釣られるような、まあ、理不尽なことされたら、まあ、7番さん、マクロで見ます。はい。まあ、以上です。6番のプレイヤーは発言してください。そうですね、僕の考察に関しては別に、一番最後の、2周目の1番だから別にこれが理由になって釣りになると思わないんで適当に言います。俺もって心臓を捧げないって言ったのが確か9番なんですけど、ここはあえて逆のことを言ってブラメ取りに来た人なんだと思ってます。8番だったらまあ同じ意見です。俺もって1番が便乗で心臓を捧げるって言ってたんですよね。多分薄いんで1番も釣り位置になるんじゃないかなって感じてます。俺もって5番もなんか同じようなことを言ってたんですけど、正直強靭に見えてます。まあ僕の発言が直接釣りにつながると思ってないんで適当な発言しました。そうですね、まあ僕は心臓を捧げる気でいるんで絶対死にたくないです。なんで占ってもらってよかったです。片白でよかった、死ななくてよかった、噛まれたら嫌だな。7番のプレイヤーは、はい、ようやくねこの村でグレー考察というものが出てきました。6番さんね、まあ、5番さんが白を出しているということで、25のね、真凶、まあ、もしくは真路ははっきりしていないんですけども、6番さん僕は白だと思います。そうなんですよ、うん、8番9番はまあ命かけるつもりはなかったんですけど、1番が特に心臓を捧げますって言っただけなんか僕はすごく気になりました。なんで僕も1番普通に黒目で見ていたんです。6番からその発言が出たということで割と白目で見ております。まあ、今日は片白に触れる日ではないので、ただ4番さんもやる気はすごくあったんですけども、4番さんのポジションだったらもうちょっと考察を落としていただきたいなというところでした。今日は、まあ、もちろん発言を聞いてになるんですけども、このままだと1番の心臓を捧げてもらうことになるかもしれません。ただ皆さんの、ね、意見しっかり聞かせていただいて、投票先は全然変わります。8番のプレイヤーは発言してください。発言してください。はい、2番さんと5番さん占い師把握しました。2番さんが7番白、5番さんが6番さん白、分かりました。で、そうですね、その心臓を捧げる捧げないの話なんですが、まあ僕はさっきも言った通り別に捧げることはしません。おもろねえぞそんな、命はかけません。で、まあ3番さんだったか4番さんだったかわからないんですけども、3番さんだったかな、なんか6番さん
にだけ触れて、それ以外ほとんど触れてなかった印象で、結構薄い感じがしますね。なんか喋っとかないといけないみたいな感じで喋った印象です。そうですね、7番さん6番さん、まあ、今片白なんですけど、まあ、今のところはまだちょっとフラットに見てます。俺の一番叩きに反応薄いな、ちょっと印象がないです。1番さんは7番さんも言ってたんですけど、まあ、捧げるって話しかしてなかったんで、まあ、この後の話聞いてちょっと釣りか釣りじゃないか他のと考えて決めていきたいと思ってます。4番さんもちょっと発言期待したいと思ってます。以上です。3に触れなかったな。8番のプレイヤーは発言してください。2番さん5番さん占い早くして。8番さん結構考察伸びてる気がしたんで、まあ、僕は白目で見たいかな。お前の後ろから子供の声聞こえねえけど、同級生の。7番さん6番さんはまあどうでしょう、まあちょっと難しいところですね。6、7、まあグレーで見え、俺8、3オオカミあると思うんだけど、どっちかが、ああどうでしょう、今の、いいや、すいません、意見まとまってないんですけど、まあ僕はとにかく8番の声が聞こえる見たいです。1番息子かなのプレイヤーは結構年発言してください。そこささげるって言ったらなんか疑われちゃったんですけど、まあ僕のその意思もあって、まあ、こうしたといろいろ考えたんですけど、まずは、2番さんが、占いで C を出た後の3番さんの発言が気になったのが、占い師があと1人出たら、考察しようかなっていう発言はちょっとグレーな発言だと僕は思います、うんうん、あと4番さんもグレーな発言、十分、1周目でかなりいい情報は、多分、まあ、最後の方の順番なんであったと思うんですけど、全然考察伸びてないんで、まあ、3、4をちょっとグレーで見たいなと思ってます、まあ、占い2人出たんで、まあ、初日は、6、7以外のグレーでいいと思います。はい、2番のプレイヤーは発言してください。そうですね、はい、占い師 CEO2 人出てきたということで完全にグレランでいいと思ってます。なぜか9番さんが6、7をグレーで見てますということだったんですけど、まあ今日確実に占い師 CEO と片白は除くので6番、7番さんに特には触れなくてもいいのかなと思ってたんですけど、うん、グレーという発言が自分的には今まで8、9、1のグレーの中では特に気になりましたね。まあ後の方1周目3、4番さんなんかは色落ちしてません。なのでまあ2周目の発言次第なんですけども、怪しい方に投票していきたいと思ってます。3番のプレイヤーは発言してください。まあ9番を、まあ、グレーって言ってたんですけど、まあ自分的には6、7番は考察も多かったので、まあ自分的には白目で見ています。まあ、8、9は命を捧げないって言ってたのも、まあ、特には、まあ、自分も命は捧げたくないんで、まあ、人狼なんかでは命は捧げたくないです。特に話すこともないです。捧げれるものがあるのかお前は。4番3番釣りやこれのプレイヤーは発言してください。結構みんなのことで便乗してるんで、そこにも不思議に思いました。そして2と7、なんか2がカミングアウトして、5もカミングアウトして、2と7のラインができてる可能性もあるし、5と6のラインができてるんですけど、7番さんは経験豊富なんで、7番さん信じたいです。それ危険。で、まあ、お前それ危険そこらですかね。5番のプレイヤーは発言してください。はい、9番さんかな、7、6グレー。って言ったの、まあ9番さんの発言なんですけど、まあ6番さんと7番さんは、まあどっちも片白もらってるんで、まあどっちか片方、まあ、白確定なのに、それで9番さんは6、7グレーっていうのはちょっとって感じましたね。で、で、あと4番さんもちょっと
内容が薄いのかなって思ったりしています。でなのでまあ4番さんとまあ9番さんをまあ僕はまあグレーで見てますね。はい。まあ内容薄いですがまあ以上です。投票を始めてください。てかグレーなんだよみんな。14だと思う。4番のプレイヤーが選ばれました。1番全く入らなかったね。4番のプレイヤーは発言してください。なんで僕が指名されたかわからないんですけど、僕は村人でした。まあこの後の7番と3番と5番さんのコメントに期待したいと思います。3番夜が来ました。5番目を閉じて。そのチョイス何？え、そのチョイス何？は？そのチョイス何？ちょ、もうわけわからんことすんのやめてくれ。村人営なら3番と5番と7番の発言期待。え、何そのチョイス。4番は5番、3番は4番。トイレ行きてー。いや、投票で見てもよくわからんねやけど。4番5番に入れてるし。ああ意味がわからない。ダメだこりゃ。朝が来ました。昨夜は誰も死にませんでした。俺グッジョブや。5番のプレイヤーは発言してください。はい、とりあえずおはようございます。カリュウさんグッジョブです。なのかな。2番さん3番さん黒と言ってますが、僕の占い結果だと、まあ、7番さん占って黒でした。まあ、占い理由としては、まあ、2番さん2攻めで、まあ、僕から見たらまあ黒なので、まあ、2番さんが7番さん囲っているかなと思ったので7番さんになったら黒でした。そうですね。まあ、今回は黒だし、まあ、黒なので、7番さん、釣ってほしいですね。はい。まあ、以上です。6番のプレイヤーは、これ勝ちだね。発言してください。そうですね。占いに関しては、まあ、ちょっとどうでもいいかなって思ってて、僕が重点を置きたいのは、投票先。4番が7番にめちゃくちゃライン、すり寄ってたんですよ。これでもって、7番が多分4番の利用価値を見出して、7番さん3番に入れてるんですけど、だから4番生かしておこうかなって思ってて、でここライン見えて豪華に神に行ったんじゃないのかなって予想してます。カリウド仕様していいと思いますよ。それでもって結構7黒く見てたんですけど、5の黒出しかって感じなんですよね。でも2、5でもこれ黒ロラする余裕はあるのかな。2縄使ってっていう余裕は情けかな。4って3で情けですね。個人的には単体で7が黒く見えてるんですけど、5を信用しきれてないっていうのがあってこれでもって僕は2番の形の殴りしてるんで、7番さんも僕殴ってくるんじゃないのかなって思うんですけど、そこは全然いいんじゃないかなって思ってます。そうですね。4番からの6番、そんなこと言うの。4番を利用した7番っていう線が結構見えてますね。他のラインが全然見えてなくて、正直7番が怪しいってことしか見えてないです。4番に入れたのが、俺以外だと3、9、5か、全然わかんないです。7番の黒さが結構目立ってました。3番に関しては黒塗りしやすいんじゃないのかな。7番のプレイヤーは。へぇ、6番はハンターの俺が黒く見えるんだ。だから5番破綻だよ。3番は黒なんで今日は絶対釣ってもらいます。グッジョブが怒ってるってことは、まあ普通に狩人、俺護衛だと思ったけど僕ハンターなんですよ。だからまあ普通に5番が破綻して2番が死んです。だから3の黒を今日は絶対釣ってもらう。ただ、狩人のグッジョブの場所によっては6番は白になるかも。まあ3番かばいすぎだろっていう、俺の黒要素どこだよってまず6番に突っ込みたいけど、昨日俺でグッジョブが怒ってるんだったら6番のこの発言はおかしいの
のね、うん、沼村推理になっちゃう。だから今日は絶対3釣りね、俺ハンターです。で2番が新占いの、5番がまあほぼ強人でしょう。で4はね白です。だから、昨日3番と4番で投票なんですけど、4番が、3番は4番に入れている、4番は5番に入れているってなって、3番が4番に入れている時点で4は白です。なんで2狼と5の1強人、まあ5は強人で見てます、5の1強人が残ってる。だから今日は3の狼釣って、3と1番ラインがどこにあるか、まず178が、3に投票しているってことは1番と8番は白だ。だから俺は相方は9番か6番だと思っています。これ狩人のグッジョブの場所によっては6番白になるけど、今日は絶対3を釣って、明日別に5番釣ってもいいし、俺絶対ハンターだから残るんで、9か6どっちかにもう1オオカミがいるっていうのが分かる。なんで今日は絶対3番釣ってください。で狩人が、もし昨日どこで護衛かによるけど、2番、守れるんだったら、守って占い結果見れるんだったらもう何やっても勝ち、2番昨日守ってないんだったら絶対勝ちだよ。今日は3番釣ってもらいます。以上です。8番のプレイヤーは発言してください。発言してください。はい、おはようございます。そうですね、7番さんハンターですかね。でそれでまあそのまあ、7番さんがハンターじゃないハンターである、まあまあ、とりあえず置いといて、まあ、昨日の5番さんの発言がちょっと気になってて、まあ、そこでちょっと僕の中で昨日も審議結構決まってたんですけども、5番さんがなんか誰かに対してなんか6、7どっちかはなんか片白 なのにみたいな話してたんですけど、5番さんからしたらもう6白なんじゃないんですか。7番さんわからないですよね。もうそれ確定してるのになんかどっちかっていうのはおかしいということで、も5番さんはその時点でも強人と見てました。で投票先なんですけども、4番昨日3番さんと4番さんが疑われてる中、9番さんなんか結構なんか何言ってたか忘れたんですけど、なんか結構3番変わってて、まあ3番さんが4番さんに入れてて、9番さんも4番さんに入れてるんですね。この時点で僕は3番さんと9番さんのライン見てます。で、まあ、2番さんがもう結構シーン確定しちゃってるんですけども、そうですね、多分6番さんは多分僕は白だと思ってます。僕は今のところ3級で見てます。あ、お前は白い、まあ、今日は3番釣りでいいとは思います。まあこの後僕噛まれるか噛まれないか、まあ占われるか噛まれないか知らないですけど、まあ僕は3級と見てます。以上です。9番のプレイヤーは発言してください。ここで言った方がいいか分かんないんですけど、僕下流と使用します。僕7番守りました。で7番さん守ったんで出なくてよかった。で人狼は失敗してるんで、まあ多分5が7黒って言ってる時点で5破綻して2が死んだと思います。次僕2守るんで、まあ多分僕噛まれるかなと思うんですけど、まあその後はなんかどうにか市民自衛勝ってもらいたいと思います。以上です。1番のプレイヤーは発言してください。まあ、僕が昨日発言したとき、まあ、3番さんと4番さんはちょっとまあじゃあもう絶対ターゲットでちょっと話したんですけど、まあ、3番さんも4番さんもそうですね、僕の意見に対して何もちょっと言ってこなかったんで、僕はちょっと3番さんがグレーかなと思ったんで3番さんに投票しました。でそうですね、6番さんの発言が今のでちょっと回ってきた中で一番気になったのが、やっぱりカリウドがの発言はまだしなくてよかったと思いますよ。はい、なんでまあ今日はそうですね、まあ、2番を僕は死んで置かせていただきますので3番に入れます。2番のプレイヤーは発言してください。いやー、巨人さんはハンターに黒出ししちゃいましたね。まあちょっと戦績見ての通り強いんでね、これ言い任す自信なかったら黒出ししちゃダメですよ7番さんに。俺はそれでやられている、もっと8、9、1のどっちかに黒出しするんだったら分かるんですけど、まあ、破綻しちゃったってことで、まあ、今日3番さん釣ってもらって6番さん釣ってもらって、まあ、最悪その後5番さんで終わるんじゃないかなと思います、うん、6が3カバーに行ってたからね。3番のプレイヤーは俺でグッズボ怒ってたら俺黒塗りは無理だろ。まあ特にまあうんいいかな。まあいいです。投票を始めてください。積んでるやねんか。オラじゃないべ。3番のプレイヤーが選ばれました。
諦めちゃって。3番のプレイヤーは発言してください。頑張ってください。夜が来ました。過去6番にみたいな。6、7でいいんじゃない。隠し色だった場合、えってなるけどね。やべえなーって。まあ、てか旧紙でしょ。わかんねえ。まあ、7番グッジョブってでも嘘つけないから普通に旧紙だね。てかもう詰んでる。朝が来ました。俺噛んだら6番打つよ。昨夜死んだのは7番。ありえん、ほらじゃないべ。ハンターは発砲。6番のプレイヤーが8番。へえ、それは申し訳なかった。発言してください。発言してください。はい、おはようございます。6番さん、割り、はい、把握しました。まあ、9番さんがもう狩人なら僕目線5が良かったな。これで終わりです。まあ、ここはどうなんですかね。割り5だったな。僕目線1番なんですけど、みんながもし僕というんならもうここ安定取って5番行くのもありなんですけども、1番いるって多分割りだと思います。いや、5にしときゃよかった。割り、みんなの意見聞きます。9番のプレイヤーは、いや、まあそれ安定は5だけども、6で自信あったんだ。僕は昨日6番さん守ったんで、まあ、今日は2番さん、まあ、もし回ってきたら2番さん守りたいと思ってます。で、1番さんか8番さんなんですけど、違う。わかんないで、この後1番さんの考察聞いて考えていきたいと思います。負け筋作ったわ。1番のプレイヤーが5歌よかった、マジで。発言してください。まあ、さっきの僕発言的になったのがやっぱり、昨日の8番さんが、7番さんに対しての、まあちょっと、グレー的なその発言は負け筋作ったな。5打ちが正解だったな。まあ、5番の狂人って占いをもう一段。いや、5狼あるんか。まあ、そうですね、8番さん。まあ、9番さんもう確定してるんで。いや、6狩りねえよ。だったら7番怪しいなんて言わないもん。まあ、僕が8をそのまま切っちゃうか。まあ、それはもう、2番さんと5、まあ、2番さんの発言で決めようかなと思います。2番のプレイヤーは発言してください。囲いがあると思ったんで6番さん行ったんですけど、村でした。7番さん、これで新ハンター書くっていうの分かってもらえたと思うんで、今日は必ず5番さんです。それで9番さんが僕を守ってくれれば明日、黒が確実に出ます。狼は今日カリウドを噛まないと必ず負けてしまうので、自分を神に行った場合は守られます、ね、本当だ。なので自分は明日占いができて1か8の黒をつけ出して終わります。今日は必ず5番さんに投票してください。今のは確かにね、安定コード取らなかった。油断した。発言してください。5狼なんじゃね。6番なんでじゃあ急にそんなこと言い出した。明らかおかしかったぜ。投票で見て、じゃあ身内切りがあったってことやな。5番のプレイヤーが選ばれました。これは下手だったわ。普通にもう6しか怪しいとこいねえわと思って。5番のプレイヤーは発言してください。夜が来ました。とりあえずおしっこしてくるわ。目を閉じてください。いやー、あれ今のは確かによくねえけど、もうほら、
朝が来ました。昨夜死んだのは2番8番のプレイヤーは発言してください。発言してください。はい、はい、そうですね、なんか9番さん2番さん守るって言ってたんですけども、守れてないんで、僕昨日思ってたのが、もし9番さんが2番さんを守れて、まあ2番さんが生き残ってたとしたら、もう1番さん確定で黒っていうのは分かってるんですが、じゃあ誰が狩りだ、9番さんが守るって言ってたのに守らないっていうことは、僕は4番さん狩人を追って9番さん黒と思います。なので僕は9番さんでかいと思います。あり、これ俺が先輩だわ。まあ、9番さんはなぜ2番さんを守らなかったっていう理由をちょっと聞きたいですね。まあブラフだと思うよな。9番のプレイヤーは発言してください。僕、2回目の夜、第3の夜ですね、に2番さん守っちゃったんで、そのさっきの夜2番さん守れなかったんですね。だから6番守って今度2番守りますって言って、嘘言って、まあ、人狼が2番噛んでこないかなと思ったんですけど、まあ、そんなうまくいかなかったんで、まあ、8番さんが僕疑ってるんですけど、まあ、僕本当に真なんで、まあ、1番、8番、どっちかはまだわかんないんですけど、まあ、僕入れるのはまあやめてほしいと思います。はい、以上です。いや、これはやらかしたな、普通に。1番のプレイヤーは発言してください。8番さん、あれですね、もしかしたら連ができなかったですよね。なんで、まあ、そうですね、8番さんが謎の9番さん疑い、これはもう確実に8番黒ですね。なんで、まあ、8に入れて終わらせます。はい。9番が別に何も悪くないと思います。8に入れます。投票を始めてください。あ、分かった。これ8っぽいな。いや、安定取るべきだったわ、普通に。だって6番明らかおかしかったじゃん。なんで急に俺を黒塗りしたのかわからんだし、うん、いや8でいい。8番のプレイヤーは発言してください。発言してください。え、もう1番さん人狼じゃないんですか。僕9番さん人狼と思ってます。だって昨日嘘つく場面じゃなくないですか。だって昨日6番さん守りって言ってて、2番さん守れるって言ってて、んで今日なんか昨日人狼噛まないと思って嘘ついてましたって。だいたいもし1番さんが人狼だったら多分9番さん噛みすると思うんですよ。なのになんで2番守られるっていう2番さんを行く勇気ないと思うんですよね。もう負け確してるんで、1番さんがもし人狼ならだから僕は9番さん。やべえ、わかんねえわ。俺が5発砲しなかったのが全て悪い。これは9番のプレイヤーは発言してください。6番さん、あ、2番さんが生きてたらもう1番、8番どっちか占って、どっちが黒か分かっちゃうんですよね。てか、1、8投票やったん？もう人狼負けなんで、まあ、僕8番本当にマジで黒だと思ってるんですよ。なんで、まあ、1番さん8番に入れてほしいと思います。はい、以上です。投票を始めてください。8番のプレイヤーが選ばれました。ゲーム終了、人狼の勝ちです。あー、悪い、俺が合意感なんか悪い。これは1黒かよ。なんで俺を黒く見たんだろう。7番は違う、6番はか、やらかした。やっぱ安定進行取らなきゃダメだこれは。いや、これ完全に俺のせい、発砲のせいっていうか、もう打つんだったら5じゃないとダメだった。もう明らかおかしいと思っちゃったんよ。かー、でも分かんねえわ。